めっちゃ練習もハード、なんか物足りひん、どういうのなんですかね、私、あ、マジで私、クズみたいな選手自分が一番輝けんのはシンクロしてる時やな。こんにちは、サイソン和也です。引き続き青木さんにお話をお伺いしたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。あ、よろしくお願いします。今回はしくじりのお話をお伺いしたくて、はい、まずはじゃあシンクロのしくじり話を、うん、とにかく練習が嫌いで、もう毎日やめたいと思ってましたし、うん、だから楽しいと思って練習できたことってほぼほぼなくて、ペって投げ出してる時もあります。高校生ぐらいの時に遊びたい欲が出てきて、もうめっちゃ練習もハードで、その時の先輩ってうまくいってなくて、なんで私こんなしんどいことしてるんやろみたいな、うん、でクラブも移籍して大阪に変わって、京都なんですけど、はい、京都から大阪行って、ね、帰ってくるのも遅くてみたいな、やの友達めっちゃ放課後遊んどるやんみたいな、あっていうので、なんかしんどいことするのが嫌や、やめようと思ってサボったんですけど、はい、サボったその日にもう遊ぶってつまらんと思って、で考えた時に、そのずっとその2年生からシンクロ付けで、うん、ほぼ毎日プールに通って、練習はしんどかったですけど、うん、やっぱりその子にやりがいを感じてたし、練習自体はしんどいし嫌いやったんですけど、シンクロっていうものは好きやったので、え、なんか物足りひんと、ちょっと泳ぎたい、どういうのなんですかね、私これ言っていいですか、超ドヤ顔です。僕もずっと野球やってたんですけど、アスリートとかスポーツ選手ってやっぱド M ですよね。ですね、じゃないと多分あの練習は耐えれへんと思うし、やっぱりどのアスリートもそうですけど、やっぱ自分が一番輝けるのはシンクロしてる時やなと思って、うん、初日に気づいたんですけど、まあなんせサボったので、うん、無断欠席、連絡入れときゃよかったと思って、その時先生めっちゃ怒られました。いや、怒られたというか、例えばそのサボった日に風邪ひきましたとか、嘘でもいいから電話入れときゃ行きやすいのに、はい、それもしてないもんやから、はい、2日目次行こうと思っても怒られるっていう気持ちがまさに1週間ぐらい行けなかったです。いや、もうそれ行った時はもうバチバチ怒られました。やめたんやて、やめてんねんねんみたいな。いい選手じゃなかったです、私本当に。引退してからその自分が選手を見るようになって気づきましたもん、あ、マジで私クズみたいな選手だ。なんていうの、8人でチームやるじゃないですか、はい、で教えるときに8人教える、うん、補欠回したら10人ぐらい、うん、で、まあ、選手一人一人やっぱり性格も違うし、うん、怒り方とかも変えないとめっちゃ叱ってばっかりやと萎縮する子もいる、うん、逆に褒めてばっかりやともうすんごい天狗になる子もいるみたいな、だからもうそのいろいろ見てたんですけど、すっごい私に似てる子がいて、似てないとこでサボるねみたいな。サボってんのがバレてないと思ってるけど、だいぶ視界に入ってるよ。それってあれなんですか、青木さん現役の時も井村監督とか他のコーチとかもそう見えてたじゃないですか。多分見えてたと思う。なんか私結構私を教えるの嫌がってたコーチ多いと思います。本当に。だから私は自分に似てるから逆に可愛かったんですよ。イラッともするけど、私のなんか分身みたいな。あれ生まれ変わりみたいな、うん、全然体型とかも違うし、どっちかというと背も低い子やったんですけど、うん、シンクロってチーム競技、デュエット競技、ソロってあるんですけど、うん、ソロが好きですごい、うん、一人で泳ぐのが、うん、だからソロ好きな人は性格悪いってよく言われてたんですけど、私がそのソロ好きなんて人に迷惑かけないじゃないですか。例えば間違ったり失敗しても、うん、もう自分の責任ってなるし、うん、で好きなように泳げるし、うん、みたいな。でその子もソロが好きやって、うん、そこから似てんなと思って。でもう練習よくサボる、うん、でもう私に怒られたらすぐなんか、うん、わかりやすいみたいな。遅れとんなんで、うん、だからもうその子に対してはすごい言ってました。逆に私と似てるからよく言うけど、例えばその子が高校生大学生になるまで私がずっとコーチやったら教えてあげれるけど、まあ、例えばシーズン終わったら次違うコーチになるかもしれません、うん、代表入ったらよそのクラブのコーチみたいな、うん、その態度で絶対見てもらえへんからなって。で、今その子はどうなってるんですか。今ね、ジュニアの代表かなんか入ってます、ね、おー、すごいですね。青木さんって大会に向けてどうメンタル整えてきたんですか。めっちゃメンタル弱いんですよ、私。めっちゃ強そうに見えます。めっちゃ言われます、ね、嘘やん、めっちゃ言われますよ。ほんまにもう、こんなんですよ、メンタル。メンタルって大きさで例えるものかわかんないですけど、つついたらパンって割れるぐらいの弱い、ほんまに、豆腐。豆腐って、メンタル豆腐って僕初めて聞きました。豆腐
ぐらいのほんまやばさで、緊張もめっちゃするんですよ。試合前とかもほんまに泣く、緊張しすぎて泣くし、なんか胃痛くなるしみたいな。一回そのオリンピック前のプレオリンピックでそのアジアの予選会もめっちゃ緊張して、終わった後に多分終わったっていう安心感からか、めっちゃお腹痛くなって、今までいないぐらいドクターに呼ばれましたもん。死ぬみたいな。で、代表の時も一応メンタルトレーナーの方が一人ついてたんですけど、多分みんな追い込まれすぎてて、その人自体も信用できひん。だから例えばそのトレーナーの先生に悩んでることとか何でも話しやみたいなこと言われてたんですけど、話したことをコーチに話されたらどうしようみたいな。あ、そういうことか。だから多分誰も言ってなかったと。そこにだからもうメンタルの立て直し方、いつもよれてましたね。だからその、なるべくそのメンタルを整えるためにひたすら練習する。あ、それしかなかったですね。不安をちょっとでも取り除くためにはもう練習して練習して、ちょっとでも自信をつけて出る。あと自分にずっと言い聞かせてた言葉が、あの好きな言葉、はい、座右の銘が私初志貫徹と、それめっちゃかっこいいじゃないですか。もう一個なんとかなるっていう言葉がめっちゃ好きで、毎日怒られてるんですけど、とりあえず寝たら明日来るからみたいな。あ、死にはしいひんよっていうのを自分にずっと言い聞かせてました。それだけ、メンタル保つ方法しかないです。何にも役立たないです、すいません。いやいやいやなんとかなるってすごい、僕も結構好きですね、そういうその言葉。ひたすら言い聞かせて練習してです。お、じゃあ今もいろんな番組出たりとか、はい、ロケ行ったりとか、はい、そういうの緊張されてるんですか？やっぱりメンタル強いです。へ、っていうのも、はい、その多分シンクロで鍛えられたというか、はい、あんだけしんどい練習を乗り越えてきたんやから、うん、もうこの先あんだけ怒られることもないし、あれ以上緊張することも多分ほぼないから、うん、何でも乗り越えられる気がして、あんまり緊張しないですね。さすがに生放送とか V 振りとかは緊張しますけど、カンペ見えへんみたいな時とかはってなりますけど、そんなに泣くほど緊張することもないし。逆にシンクロってメンタルがめちゃくちゃ鍛えられるんですね。そうですね、めっちゃ鍛えられました。壁にぶつかってる方とかに、はい、青木さんからそのポジティブなメッセージをいただきたいな。なんやろな、なんか人生はゲームやと思ってるんですけど、私は人生ゲームですよね。なんかもう簡単にクリアできたら面白くないじゃないですか。だからもう壁にぶつかったら、その壁をどうやって乗り越えられるかなっていうのをすごい考えるのと、壁にぶつかった時に一回その初心に帰る、初心に帰ってすごい客観的に自分を見つめ直すと、あれ、壁もすんげー低いな、簡単に乗り越えられるやんみたいな。だから意外と壁ってみんな思ってたより簡単に乗り越えられますよっていう、だから一回ぶつかってすぐ諦めるっていうことをしないでほしいと思います、うん、ぜひ今言ってたように壁にぶつかっても諦めずに突き進んでいってください。ありがとうございました。ありがとうございました。引き続きよろしくお願いします。今回の最高スコープ、しんどい練習を通じてメンタルも鍛えられていく。